日本国神奈川県横浜市南区、平落平落は神奈川県横浜市南区の地名。住居表示は未実施で、町名は設けられていない。2020年4月30日現在、1493世帯数、2943人が暮らす。古くは倉木郡石川村、1889年からは道中村の一部で、1901年に、 横浜市に編入され中村町の一部となる。1935年7月1日、町会町名地盤整理事業の施行に伴い、中村町あざ、平楽、中丸、三屋、八幡中尾の各一部から新設された。町名は、かつての字から取られた。1943年12月1日、中区から南区が分離されたことにより、南区の一部となる。 1928年に元町からこの地に移ったマスヨシンは1945年5月の横浜大空襲で消失する被害を受けた。1947年には町の南西部が新中軍に接収され、根岸住宅地区となっている。南区の東部、根岸森林公園などを有する丘陵の北部に位置し、南側は中区に接する。町内を東西に通る。 バス通りは標高50メートルほどで、その南北の低地は12メートルほど。北側の中村側に向かって下る坂には、東から狸坂、八木坂、蓮池坂、蛇坂、大阪の名称が付けられている。町内は休憩者地を除き住宅地が主で、小規模の事業所が混在する。東端には横浜市立平楽中学校がある。町内に鉄道路線はなく、 桜木町駅から港の見える丘公園中村橋を通り、小戸谷駅を結ぶ神奈川中央交通11系統の路線バスが運行されている。私立小中学校に通う場合、全域が横浜市立石川小学校及び横浜市立平楽中学校の学区となる。ありがとうございます。